こんにちは、吉谷です。とどろきさん、今回はですね、栃木セミナーお申し込みありがとうございました。はい、結構田舎の足利でやりますけれども、今回ですね、まあ得点も結構つけたんでびっくりしてるんですけど、結構集まっていただいていて、面白いセミナーになるんじゃないかなと思います。で、結構来る人が、もうすでにですね、月収100万達成してるお客さんも来ます。はい。まあ、つい最近知り合った、お客さんなんですけれども、その方はですね、サイトアフリエイトで100万ぐらいもう行ってるっていう方も来ます。で、その人は、別に転売に興味はないんだけど、まあ、僕に会いに来るみたいな感じで来ていただけるんですけど、まあ、実際ですね、そういう本当にガチで稼いでるお客さんもいてるので、来るので、まあ、山田さんも直近で1年以内に月収100万達成してますけれども、まあ、そのお客さんの中でも交流して、まあ、いろいろなこのお話も聞けるんじゃないかなと思いますので、せっかくセミナー参加するんで、他の方の交流っていうのも今回はですね、織り交ぜていこうかなと思いますので、ぜひ交流してみてください。で、あとはですね、セミナーで勉強したことをですね、アウトプットしていただければ、月収100万はいきます。あとはどれぐらいのアウトプット量でやっていくのかっていうところで、まあ、月収100万っていうとちょっとイメージできないかもしれないですけども、ただ実際に山田さんがやったので、で、もともとのサラリーマンで働いていて、まあ、そこからっていう形ですから、その誰にでもできると言ったら語弊があるかもしれないですけれども、誰にでもできると思います。はい。で、あとは本当にその月収100万を稼ぐために、こうね、言葉がすごく曖昧で申し訳ないんですけども、努力する、気合を入れてやるっていう、本当そこに尽きるんですね。で、何をやれば稼げるのかについてはセミナーでお話しさせていただきますんで、あと山田さんの特典もありますんで、山田さんの特典の、コンサルも多分ついてたと思いますんで、まあ、そういうのを活用していただければですね、この先うまくいくんじゃないかなと。僕からの特典もめちゃめちゃありますから、まあ、学習する内容っていうのはたくさんあります。何をやればいいのか、どういうノウハウがあるのかっていうことに関しては、特典だけでも十分かなっていうところですから、あとはその特典を100倍ぐらい活用していただいて、やっていただければなと思います。ただセミナーに参加して終わりではなくて、いろいろ持ち帰っていただいて、次のセミナーが終わった後が大事なんですね。セミナーが終わった後っていうのはまた普通の生活に戻ってしまうので、結局セミナーの時はモチベーション上がってバーってなってるけれども、結局普段の生活に戻った時に、モチベーションを低下していきますんで、そこをですね、実際乗り越えていただきたいなと思います。山田さんも7ヶ月か1年7ヶ月ちょっとかなぐらいで100万いきました。で、これは山田さんがですね、アウトプットすごくしたからです。はい。ただそれだけなんですね。で、稼げるノウハウ、テクニックっていうのは、考え方だったりマインドだったりとかは、もう時間の限りですね、お話しさせていただきます。で、あと特典でもめちゃめちゃありますので、まあ、これ使えば、まあ、稼げるかなと思います。あとは、まあ、自分の本当にやる気次第というところなので、頑張ってほしいです。はい。それではですね、当日は、お気をつけてお越しください。今回はお申し込みありがとうございました。